枝がいっぱい折れて落ちています。おいしそう。いけません。いけません。おいぞいおい。ひどい。水管をひいてした。でもなんかこう木が倒れてるんですね。あ、こちら大丈夫ですか？今日やりますか？今日やる？はいこれがあるからあれだったんだ。通れないんだ。これは倒れるね。いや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 。前見て前見て。大きかったね。これは大変だ、片付けるの。この人は性格悪いね。近く危ないでしょ。やってません。ハンバーガー食べられない。水上人形劇のところです。大変です。木が。
食べようかね。こっちでね。もうちょっと行って、もうちょっと行って。大変なことになってます。綺麗に写真撮ってます。みんな綺麗に写真撮ってます。わからない。